おい、ひどいな。夫のお母さんに向かってすることか？まるで鬼嫁だな。姑の食事だけ作らないなんて。ほんと、鬼嫁よ。私を責め立てる親戚たち。その時、夫が声を荒げた。悪いのは妻じゃない。これを聞いた上で、それでも幸恵を悪く言うなら僕はこの場にいる全員と縁を切る。そう言って、夫は親戚たちに向けてスマホをかざした。そのスマホから聞こえてきた義母の罵声に、親戚たちは言葉を失った。義母との同居。これが夫、サトシと結婚するにあたっての条件だった。私の名前は幸恵。義実家で暮らす義母と夫との3人暮らしだ。私にとっては当初から同居に不安がなかったわけではない。しかし、大好きな彼と結婚できるという喜びの方が大きく、きっとうまくやっていけるだろうと思っていた。義母があそこまでエスカレートする日までは。今思えば結婚前に予兆はあった。義母が風邪をひいたと聞いて、私が野菜がたっぷり入った煮物料理を作って義母のお見舞いに行った時のことだった。義母はサトシの前ではありがとうと喜ぶ様子を見せていたものの、彼が席を外した途端、こう言ったのだ。味が濃いわね。そして、とても食べられないわ、と箸を置いた。私の味付けが悪かった。体調が優れない義母には、もっと違うレシピを考えるべきだった。その時私は自分の至らなさを反省した。同時に彼がいない場で急に料理にダメ出しをされたことに、やや不安を感じたのも事実だ。ため息混じりで私を見てきたその時の義母の冷たい視線は今でも忘れられない。それから数ヶ月後、結婚して同居生活がスタートした。幸恵さんってこんなこともできないの？世間知らずのお嬢さんなのね。ことあるごとにチクチクと嫌味を言ってくる義母。夫が出張に出かけると、その言動は一層ひどくなっていった。義母の存在は私の悩みの種になっていった。それでも最初のうちは夫に告げずに過ごしていた。仕事で忙しい夫に余計な心配はかけたくない。そもそも夫の前で義母はいい人を演じているから、本当のことを言っても信じてもらえないかもしれない。そう思っていたのだ。さらに結婚してまだ間もないのに、家庭内に不和があることを知られるのは恥ずかしいとも考えていた。だから、友人や自分の家族に相談することもできなかった。この食器、もう一度全部洗い直してくれる？そこ、雑巾がけしておいてね。義母は日に日に命令口調が増え、私は召使いのごとく扱われるようになった。長期の出張で夫の不在が続くと、家の中はまるで地獄のようだった。私はできるだけのことをしていたつもりだが、家事ができていないと指摘された。買ってきた食材に対してまで、このメーカーは嫌いだと文句を言われ、何をしてもクレームばかり言われた。ついに私は夫にすべてを打ち明ける決意をした。このままでは自分が壊れてしまう。焦りと不安が募って、もう限界だった。私の話を聞いた夫はとても驚いていた。そんなことがあったんだ。辛い思いをさせちゃってごめんね。サトシが謝ることじゃないよ。いや、僕が早く気づいていれば。それにしても、まさか母さんがそんなことを言うなんて。夫はこれまで、義母が私に冷たく当たっていることに気づいていなかったようだった。信じられないという様子だったが、私の話を疑うことはなく、親身に耳を傾けてくれた。夫は私の味方だ。やっぱり大好きな人だ、と実感できた。あの時、
彼を信じて打ち明けて、本当によかった、と今でも思う。翌日、夫は早速義母に話をしてくれた。おかげでそれ以降、義母はネガティブな発言をしなくなった。と思ったのはわずか1日。次の日にはこんなことを言われた。わざわざサトシに言わせるなんてね。あの子も嫁の些細な泣き言に付き合わされてかわいそうよ。些細な泣き言？この人は単に嫁の弱音に過ぎないと思っているのだろうか。いろいろと教えてあげているのだから、こっちが感謝してほしいくらいよ。義母はすべてが親切心からの言動であるかのように言った。その後もひどい仕打ちは収まらず、むしろ加速していく一方だった。私がお風呂に入る前に湯船のお湯を捨てる。勝手に私の靴を履いて出かけ、泥まみれにして帰ってくる。そして、夫が出張中だったある夜。ゆきえさん、いつまで経っても料理が下手なのね。この豚肉、生焼けじゃないの？しっかり火は通っているはずですが、念のため焼き直しましょうか。もういいわよ。あなたの料理は食べる気がしないの。もう私には何もしてくれなくて結構よ。肉には十分に火が通っていたが、もう一度焼き直そうと私はお皿に手を伸ばした。すると、義母はその手を振り払い、お皿ごと吹き飛ばした。お皿は割れ、作ったばかりの料理が床に散らばった。義母はその横を平然と歩いて部屋を出て行った。なぜここまでされなければいけないのか。その日は朝まで眠れなかった。義母に言い返す気力も、いつか義母が変わってくれるかもしれないという希望もなくなり、私はただ泣き続けた。出張から帰ってきた夫は、そんな私の落ち込んだ様子にすぐ気づいてくれた。なんだって？ひどいな。実の親とはいえ、ありえない。呆れ果てた夫は、翌日私の前で義母に話してくれた。人として最低だな。母さんには心底がっかりしたよ。自分がこんな親の息子なのかと思うとゾッとするよ。夫は驚くほど感情的になって義母を怒鳴りつけた。それほど母親への失望と怒りが大きかったのだろう。実の息子から非難を受けてショックだったのか、義母の顔は青ざめていた。しかし、彼女は決して自分が悪いと認めようとはしなかった。そうだ、今日はみんなが来るからそろそろ準備をしなくちゃ。と、急に話を変えたのだ。その日は親戚が食事にやってくる予定があった。義母はそそくさとキッチンへ向かっていった。私も手伝います、と後を追って声をかけると、ゆきえさんは私と一緒にいるのが嫌なんでしょ？今日は欠席してくれていいわよ。口調は優しいが、義母は相変わらず嫌味を忘れない。私と夫は何とか気持ちを切り替えて、食事会に備えて準備を手伝い始めた。その後、親戚たちが集まると、私は料理をテーブルに並べた。ここ一つ足りないよ。お母さんの前に料理がない。ある親戚がこう言うと、私は答えた。今日は私が料理を作ったのですが、私の料理は食べたくないそうです。私、お母さんには何もするな、と本人から言われていますので。ちょっと、本気で言ってるの？おい、ひどいな。夫のお母さんに向かってすることか？まるで鬼嫁だな。姑の食事だけ作らないなんて。ほんと、鬼嫁よ。私を責め立てる親戚たち。その時、夫が声を荒げた。悪いのは妻じゃない。鬼嫁だなんて。何も知らないのに余計にそんなこと言わないでほしい。そう言って、
夫は親戚たちに向けてスマホをかざした。これを聞いた上で、それでも幸恵を悪く言うなら、僕はこの場にいる全員と縁を切る。スマホから聞こえてきたのは、ヒステリックな義母の罵声だった。あなたを見ているとイライラするわ。邪魔よ、どいて。私に対する数々の暴言だった。もういいわよ。あなたの料理は食べる気がしないの。もう私には何もしてくれなくて結構よ。私は義母の日頃の暴言を録音していたのだ。それはゆくゆく私を守るために提案してくれた夫のアイデアだった。親戚たちは音声を聞いて声を失った。暴言を吐かれた時の辛さが蘇ってきた私には、その時間がとても長く感じられた。夫は私が義母の分だけ食事を用意しなかったのも、夫自身の指示によるものだと説明した。私は親戚たちからの謝罪を受け、義母は親戚たちからその場で食事を用意してもらい、事態は収束した。義母はうつむいて呆然としていた。その夜、親戚が帰ってから、夫は義母にはっきりこう伝えてくれた。もう限界だ。これ以上は一緒に暮らせない。僕たちは家を出る。すると義母が初めて謝ってきた。申し訳なかったわ。ごめんなさい。幸恵さんに甘えていたのかもしれないわ。年をとって私も寂しかったの。もう絶対にひどいことは言わないから一緒に暮らしていきましょう。弱々しくうなだれる義母を見て、しかし私にはかわいそうだという感情は湧かなかった。もう遅すぎると思った。ここまでの状況にしたのは彼女自身なのだ。私たちはその後義実家を出た。今では新居で二人暮らしをしている。結婚してからようやく穏やかな毎日を送ることができている。義母から夫へは頻繁に LINE が届くそうだが、夫は全く返信をせず、義母とは距離をとっているようだ。私たちはしばらく実家へ戻る気はない。以前は年に数回義実家に食事に集まっていた親戚たちも、もう義母の元へやってくることはなくなったそうだ。一人になってしまった義母が少し気の毒だとは思うが、今私は、夫、サトシとの幸せな時間を一番大切にしていきたい。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。よろしければ、高評価、チャンネル登録をお願いします。次回の動画でお会いしましょう。